ましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。ずっと以前のお話です。磯の上神宮へ初詣に行きました。神社内にある動物が放し飼いになっている珍しい神社です。何の動物かというと、ウコッケイやニワトリの数種類がいるそうです。立派なオンドリさん、飛べないウコッケイさんは野生動物から守るために夜は専用の小屋で過ごすそうです。飛べるニワトリさんは木の上で一晩過ごすみたいです。種類は違ってもみんな仲良く自由に過ごしていました。ニワトリさんの石像もあります。お部屋の中のニワトリさん、こんにちは。かわいいお友達もたくさんお参りに来てたよ。牧専用のお守りを買ってもらったよ。本当は馬馬の方が嬉しいけど、こちらは日本最古の神社の一つだそうです。年表を見ると西暦674年よりずっと以前から始まっていました。店もありました。いい匂いだなぁ。ニワトリさんと記念撮影。帰りに散歩もしたけど誰もいないんだ。貸し切り状態なのでたくさん走ったよ。お家に帰ってからはワンちゃんお鍋を食べました。買ってもらったお守りは肉球が可愛いな。最後までご視聴ありがとうございました。登録・高評価をお願いいたします。